いつだって食べたくなる町中華チャーハン作ってみようか。ネギは4分の1本程度角切り、ちょっと大きめだといい。ニンニクはみじん切り、ナルトは4切れ程度細切りにしてチャーシューですね。角切りでお願いします。フライパンに油熱して温まったら卵を入れていく。すぐにご飯を投入してくるっとひっくり返して炒め合わせていきましょう。ご飯はちょっと冷やしておくとパラパラになりやすい。はい、そしたらネギにニンニクにナルトにチャーシューですね。ザザッと炒め合わせていく。このフライパン振るのが楽しいんだよね。鶏ガラスープの素と醤油はフライパンの真ん中で OK。 鍋肌から回し入れるのは中華鍋の時だけ。はい、では盛り付けていきましょう。簡単ですね。うまそう。そう、恋人と町中華近くにいてくれるといいよな。